夕方17時頃から列車の本数を減らして運転を行います。また、台風の今後の進路によりますが、運転に合わせて集団運転などが発生する可能性がございます。ご利用のお客様にはご迷惑をおかけいたしますことをお詫び申し上げます。なお、列車を今後もご利用のお客様は、台風情報や列車運行情報には十分ご注意くださいますようお願い申し上げます。